こんばんは、三輪忍です。この動画は数分間謎解きミステリー問題編です。それでは始めさせていただきます。今回の話は名前のない怪物さんの盲点の物語。問題はどうやって殺したか。それではどうぞ。とある学校の放課後、黄昏時のことです。学校の裏庭に悲鳴が響き渡りました。それはまやちゃんの声でした。悲鳴に驚いた高谷くんたちが駆けつけてみると、飼育小屋で飼っていたウサギのキューベイが無残な姿で死んでいました。ひどいよ。何も殺さなくても。まどかちゃんが泣き出してしまいました。私じゃないわよ。私が来た時にはもう。まやちゃんが慌てて答えます。一体どうやってキューベイを殺したのでしょうか。事件の概要。キューベイは刃物のようなもので、滅多刺しにされ、即死だった可能性が高い。血痕から殺害現場は飼育小屋の中で間違いない。死骸の体温から死後しばらくの時間が経っている。まやちゃんはその日のキューベイの餌やり当番であった。ちなみに前日はゆずるくん、その前がキイチくん。発見時、小屋の扉は南京錠で施錠されており、小屋、扉、南京錠に細工された形跡はなし。南京錠はかなり古いもので、同じものを用意するのは不可能。南京錠の鍵は職員室にかけてあり、複数の教員がまやちゃんが取りに来るまでそこにあったと証言している。キューベイの世話をするときだけ南京錠を外す決まりになっている。生徒数名の証言により、朝にキューベイが生きていたこと、南京錠がかかっていたことが確認されている。問題。どうやって殺したか。それでは回答編でお会いしましょう。お相手は三輪忍でした。